はい、ポジョンです。今回の雑学はこちらです。関数と数学の違いは何かということです。はい、小学校で習うのが算数で、中学校以上で習うのが数学と。ではなぜ中学校になると数学になってしまうのかということですが、実際は算数と数学の明確な違いはないと。生活に必要な知識を習うのが算数で、それ以上の高度な学問を数学と言うんですね。算数は数を数えたり計算をしてとにかく答えを出すことを重点に置いているのに対して、数学はその過程を考えて答えを出すことに重点を置いた学問ということです。